まだ力抜いてます。メリハリ大事です。出すべきとこは出して、出さなくていいところはもう脱力、無駄なパワーは使いません。もし来たよ全力出す。ほら来た、あれ800、あ違う、来ました、かなり繰り上がりましたね。全力中竹くん、世界の皆様グッドモーニング、中竹1日2年でございます。今回も全力中竹君をご覧いただきまして誠にありがとうございます。今回はですね、大阪府は茨城市にございます、キコーナタウン、茨城サイト店にお邪魔いたしまして、全力をぶちかましてまいります。この番組もぼちぼち1年ぐらいですか経ちますんで、そろそろね、私自身その全力とは何ぞやということをですね、今一度ちょっとね振り返ってね行きたいなという、振り返りつつまたこの先の全力に向けてね、2年目に向けてですね、頑張っていけるかどうか、ちょっとまあここ1年の集大成といいますかね、今日ちょっとここでね方向性をね見ていこうかなという心持ちでございます。今まで、細かくは振り返ってませんけど、ざくっと振り返るとですね、結構勝率高いです。やっぱ全力効いてんだなっていう感じがしますね。勝率で言ったら結構5割は超えてる、もう 7、8割いってんじゃないかなっていう、しかも結構でかく勝つことが多い、ただ全力は全力なんですけど、普段のパチスロも別に負ける気で打ってませんから、一応、その時その時で全力出せる時は出して打ってるんだけど、それにも増して勝ってるってことはやっぱりいつもの全力よりかは多めに全力を出せている、その結果がこれにつながってるんじゃないかなという気もするんで、でもね本当漠然としすぎてる、自分でもよく分かってないですね、自分の全力加減というか、ここが全力だ、だから出たみたいな、そういうね関係がねいまいち見出せてないところがある。今日はその辺ね、全力の出しどころと、出し方と出した結果との因果関係、これを検証して今後に生かすというか、もうさらなる飛躍を目指して、検証そして生かし、その後に生かしていく番組ということでね、皆さんにも活用していただければと思っております。では並びに行きましょうか。ってこっちじゃねえよ、もう全力っすよ。今まで何気にジャージで実践ってなかった、やっぱこうフルに全力出すにはやっぱ衣装もね気をつけないといけないなって思いました。いただきます。こっちか、余裕です。で、こっからが問題だね。分かんないもん。普段の、その、昨日、上げメインなのか、下げメインなのか、なんか中途半端なライン、してみようかな。理由は特にありません。いや、こっちにしようかな。
あーこういうのがねダメなの。あー最初に置いたこの台が出たら嫌だなとか、もう単純に今日7月29日末日切るとかそういう法則があるかどうか全く分かんないけども、なんか理由をつけないと。特にその店によく行くんであればこう法則を見出して、なんかねこうなんじゃねえかつってトライしてみて、あ違うねえかとか、その繰り返しですから。はい、今日の全力相手をゲットしました、ハーデスです。なぜハーデスかと言いますと、もうこいつとはねかなりもう因縁の関係と言いますか、相当やられてますね。全力をぶつけるにはふさわしい相手、そして、なんだかんだもう多分年内くらいで打てなくなってしまう、なくなってしまう可能性が大なんで、それまでにちょっとね一幅吹かせないと気が済まないっていうのもありまして、まあいろいろ考えるとやっぱちょっと決着をつけておきたいなっていうところですね。俺とお前どっちが強いんだと。いやもうほぼ結果出てますけど、俺のが弱いっていうのがもう分かってますけど、でもこれはまあ普段の生活の勝負ですから、毎日毎日、ね、全力を出し尽くすわけにもいきませんので、ちょっと力抜いてる部分もあったと思うんですね。だから負けていたもん。だからその辺の検証も兼ねて、まあ、全力ぶつけて跳ね返ってくればいいかな、そんな気がしています。ちょっとリセットっぽくはありますね。通常モードスタートっぽい感じ。まあ、いつもね外線打つかハーデス打つか迷うんですけど、でお客さん多い方常連さんに乗っかってみようって打つんですけど、外線はね多分全力出さないでもある程度勝てちゃう、まあ、贅沢ですけどね。全力で高校球児にエールを送ります。フレーフレー高校球児、全国49の出場校の皆様ね、若い力をほとばらせて、優勝を狙って頑張っていただきたいけども、49校のうち1校しか優勝できませんのでね、頑張ってほしいですね。あとタバコとか変なことで出場停止にならないように気をつけてください。パチスロもダメだぞ。全力中竹くん。特殊リプレイ。いろいろ引きますね。中断リプレイ、チャンス目、特殊リプレイ。ちょっとなんか響いてほしい。響いてほしいじゃない、響かせるんだよ。全力とはそういうこと。弾ければいいなじゃない、弾くんだよ。隣の隣が33ゲームで初当たり、1回キープした逆隣です。マジか、施設狙い有効だなこの店。え？おっと、もうゴッと引いてるよ外線。いや毎日いるんすよ、朝一すぐゴッドとか引くやつだけど、俺の元にはやってこない。どういうこと？10人お客さんがいて、1
人速攻ずっと行く人がいるんだったら、私自身10日に1回ぐらいそういう日があってもいいじゃないですか。それがないんです。なんでなんだよ。こういうね、被害妄想にまみれる。もっと待っておいて、なんで俺だけ、なんで俺だけ、卑屈になるよ。じゃあ今日は何が起こっても移動せず、この1台突っ張ってみるか。あ、全力で。いや怖えな、それ怖えな。そう、みんなね、台に頼りすぎ、台に委ねすぎ。例えばリップさんじゃねえや、キナナ3連からのポッドゲーム当選率設定差ありますけど、で今日は仮にね、一発目にヒットしたとしましょうよ。そしたらこの台がいいのかって言ったら、まあその可能性もあるんだけど、私自身の過去を振り返ると多分20連続ぐらい使ってるんですよ。だから1であってもそろそろ当たっていい頃合いなんですよ、私的に考えると。だから台のせいじゃない、自分のせいだ。ちょっとね、覚えてるだけでもプレミアムオブハーデス、今6連続で100なんです。平均300。もうおかしいです。だそれでも俺へこんでません。なんでだろうとは思うけど、結局は私の生涯の危機、そこの悪い部分が今出てきてるだけ。パチンコスロットを打ち始めた、そこからの鳴らした確率の比率が、そしてこの乱数自体には個別に意味はありません。意味を持たせてるのは役判定、この乱数を引いたからこの役ですよっていう。だから乱数自体いいも悪いもないんです。乱数を引くっていう段階では当たりも外れもないわけ。で自分にとって有益なフラグになるかならないかっていうだけの問題なんで、当たりだと意識するからなんか引けない感じになる。全力でオリンピック選手たちにエールを送ります。フレーフレー、頑張っていただきたいですね。日本選手、あんまり私スポーツ関係、見ませんけども、やっぱ日本が、頑張る大会は見ます。それと、選手村ではフリーセックスって本当ですか。そっちも頑張ってください。全力中竹君。ただ一つ言えることは、私他の番組ではここまで喋りません。こっちの方も全力出してますんで、プレミアム会員の皆様ありがとうございます。いつもより多めに喋っております。ただ勝ちたいという気持ちはいつも変わらないでね、それだけはね、俺嘘つけない。スロッターですか。スロッターって改めて言うと、いや気持ち悪い。ただのパチスロおじさん。四半世紀以上やめられずにここまで来てしまった
かわいそうな。パチンコ待つのばっかり本屋に行ってたらこうなってたっていうだけ。こうする、こうなるためにどうしたらいいかとか考えてきたわけじゃない。全部なりゆき、ラッキーです。そう変わらない。だからやりすぎちゃったからここに入れるのかなっていうのはあるかと思います。中途半端じゃなかった。他のことはもうやることなすこと全部中途半端。勉強にしろ、遊びにしろ、喧嘩にしろ、趣味にしろ、全部そこそこでいいや。だ今の若者の先を言ってたんです。もうそれをね20年以上前にもう見出してます。そこそこ世代先駆けです。いいじゃん別に大金持ちになんだって。お金持ちで十分じゃん。飯に困らなきゃいいよ。住むとこ食うとこ衣食住困らない、困りさえしなければ別に贅沢しなくていいしみたいな。なんで値段ひなだからか。あ、違う、400のゲームです。2000と400からです。400の裏モード。まあ、減るとは入っただけマシです。もう2セットダメっていうのもこれで分かりましたし、何にも引いてないで405ゲームで減ると2セット限りなく濃厚でございます。マガジンジャンバリ関東版、皆さん見ていただいてますか？ジャンバリ .tv 全面協力のもと、プレイヤーが知って得する情報が載っています。ぜひお近くのホールでゲットしてくださいね。ね、たくさん。黒バラの漫画も載ってるぜ。